薄さと軽快さっていうのをすごいいい両面で持っている。1339キロ、めちゃくちゃ見切りいいのね。この車ガチガチじゃないんですよ。パッてこう分かりやすく伝えてくれる。さあ行きましょうか。パカッ。ちょっとこの瞬間だけね申し訳ないなっていう感じがするんですが、まあ、いきます。はい。1走目、2走目、トップコート。いやー、大満足ですね。自分でできるガラスコーティングシラザン50、ダイヤモンドプラスは3層コートです。ここがねちょっとこう一般市民がねビビっちゃうとこなんですけれども、実はですね一般市民がビビっちゃうようなこんなルックスを持っていながらですね、この STO 本当にすごい。ね、一言ですごいって言っちゃいますけど、どこがすごいのかを追っていっていきますね。というわけで、ランボルギーニウラカン STO でございます。ね、うちのチャンネルじゃないみたい何かとちょっとスーパーカーとですね縁がなかなかに薄い当チャンネルでございますが、これなぜかというといろいろハードルが高いからなんですよね。自分で一人で借りてね撮影するのにね非常にハードルが高いのではありますが、今回ですねご連絡をいただきまして、ぜひ乗ってくださいというねオファーいただきましたので、ちょっと、気合を入れて乗っていこうかなと。っていうかね、もう暑いからね、毎日すごい暑いじゃないですか。でこうなってくるとちょっと景気のいい車乗りたくなるじゃないですかというわけで、ちょっとね皆さんに夏休み気分を味わってもらうべく派手な車をお届けしようという魂胆もあるわけです。さあというわけで、こちらね当チャンネル意外にも初めてとなります。市場ではね結構雑誌の市場とかでは乗らせていただいたりもしてますし、しかもこの STO ですね発売されたのが日本では2020年からということでですね、結構他のチャンネルでももうねできってる感じはあるんですけれども、改めての市場ということでですね、また新しい、視点もあるんじゃないかと思ってお届けしようかなと思っております。いやーこの車はねっていうかね、ランボルギーニってやっぱりうちのチャンネルね見てる方でランボルギーニの魅力っていうのをちょっとあんまりよく知らない人とかもすごく多いと思うので、私も、めちゃくちゃスーパーカーにめちゃくちゃ乗ってるわけではないので、そのレビューとしてですねその新鮮な感じみたいなのをお届けしていきたいなとも思うんですけれども、まずそんな私が非日常的にランボルギーニに乗る、しかしそんなに、めちゃくちゃ初心者でもないランボルギーニ初心者でもないという私がですね思うランボルギーニのいいところ、もうまず華やかですよね。超派手だし、ちゃんとイタリアンらしいですね。軽快さ、軽薄さと軽快さっていうのをすごいいい両面で持っているっていうのがこのランボルギーニのすごい最大の魅力だと思うんですよね。そういうとオールドファンというか、そのランボルギーニめちゃめちゃ好きな人からするとですね、そうじゃない、めっちゃ硬派な車だよって思うかもしれないんですけれども、やっぱりパッと見でここまで派手な車って他にないですし、でそのカラーバリエーションもですねコンフィギュでオーダーメイドみたいに作っていくので、300何色とかからね内外装の組み合わせを選んでいけるとかいう組み合わせとかも含めて、やっぱり華やかだなと。である意味やっぱりちょっとチャラいな、軽快だな、軽薄だなっていうところが、魅力でもあると思うんですよ。やっぱりどう考えても。だってもうちょっと質実剛健な高級車とかあるじゃないですか。なぜランボルギーニを選ぶのか、やっぱり花があるからだと思うんですよね。で花があるっていうのは、ある種のチャラさっていうのを伴っていて、それがやっぱりイタリアンの最大の魅力なんじゃないかなと私は思うわけです。というわけでこのランボルギーニに乗るとですね、どのモデルに乗ってもやっぱりね毎回うわーってすごいなんか全然違うみたいな、超非日常みたいなのをですね毎回味わわせてくれる。逆に言うとこれがガレージに入ってると私は多分毎日乗らないんじゃないかなって思っちゃうんですよ。なんか特別な時に乗りたくなっちゃうっていう、そんな車なような気もしていて、そういう時のために取っておきたいみたいな気持ちもして、これがね庶民の考えなのかもしれないですが、超スーパーエグゼクティブとかねランボルギーニマニアの人は日常使いこそがこのねランボルギーニの良さだよっていうふうに思うかもしれないですが、特にこの STO に関してはそういう晴れと毛の晴れ的な要素がね非常に強い車なような気がしています。で、通常のこのウラカンなんですけれども、
言うまでもなくガヤルド、大ヒット作となりましたガヤルドの後継モデルとして出てきたスーパースポーツカーでございます。でV10 エンジンのチェチェン吸気エンジンを搭載しているというのが、共通したセオリーというかね、そのストーリーになっているわけなんですけれども、この、ウラカンになってからですね、少し上のモデルでもありますアベンタドールとデザインが少し近くなりました。近代ランボルギーニとしてのデザインがですね、そのスーパーカーとしてのデザインのトーンが統一されたよというモデルでもありますね。個人的にはこの私ガヤルドっていう車がすごい好きだったんですよ。でなぜならばスーパースポーツに私が触れたスーパー GT というねレースで、当時やっぱり大活躍をしていて、もうそれがすごいかっこよかったんですよね、めちゃくちゃ。なので、それがどうしても頭にあって、ガヤルドかっこいいなみたいな感じがあったので、ガヤルドがねモデル終わっちゃうって聞いた時は本当にちょっと、悲しい気持ちになったんですけれども、それから出てきたのがこのウラカンなので、そりゃいいよねっていう感じがします。そんな感じでですね、このウラカンという車が出てきたのももう結構ね歴史が経ちます。そして、そのウラカンの中にもですね階層があって、スーパーウラカンスーパーウラカンだってウラカンの、最上級にはですねスーパートロフェオというモデルがあって、これ本当にもうサーキット走行できるモデルみたいな感じで、もう頂点にね君臨するモデルです。なんですけれども、この STO はですねその間ぐらいにあるモデルで、通常の、ベースモデルとなるウラカンと、それからそのスーパートロフェオの間ぐらいに、入っているんですが、内外装と使い勝手編でご覧いただいた通りですね、もうすんごい見た目してるんですよ。何これみたいなそのリアウィングもすごいし、だいたい背びれみたいなね背面のところの、エアロパーツもついてるし、もう前もすごいし色もすごいし、なんじゃこれって感じなんですけれども、これはですね、スーパートロフェオオモロガータっていうね、スーパートロフェオオモロガータ STO らしいんですけれど、これどういう意味かというと、一般公道走行を許可されましたスーパートロフェオですよということで、スーパートロフェオでも一般道を走れるよというのがこの STO というモデルになってるわけです。でガヤルドの後継ということで、ウラカンそもそも四輪駆動の車がベースになってるんですけれども、この車に関してはミッドシップエンジンの後輪駆動 MR という初言になっております。で何が違うかというとですね、5.2 リッターの V10 エンジンっていうのは初言は変わらないんですけれども、めっちゃくちゃ軽いんですけれども、80% ぐらい軽くなってるんですって、そのカーボンパーツのおかげで。この車は本当に内外装と使い勝手でもご紹介した通り、ありとあらゆるところがカーボンパーツになっていて、またこの私がこれ座っているですねスポーツシート、これも82万円84万円のオプションなんですけれども、これでもまた軽量化をされているということもありましてですね、通常のウラカンよりもだいぶ軽いです。1339キロ、すごいですよね。めっちゃ軽いですよね。この見た目でこのサイズを考えると、その軽量さっていうのは分かっていただけると思うんですけれども、本当にすごく軽いんですよ。でこれでこのルックスじゃないですか。で初言で言えばですね、この V10 の 5.2 リッターエンジンで 640PS を6000回転で発生させるというエンジンです。でこれに7速の DCT が組み合わされまして、565ニュートンメーターというですね、その数字が出ているわけなんですけれども、これね、だからその最初に広報車をお借りする時にですよ、で広報車をスタッフの方が持ってきてくださるわけですよ。でスッとねこの車寄せに着いた時に、うわやってもうたと、景気のいい車をね調子に乗って乗ってくださいって言われて、うわ乗りたいって言って、乗ってくださいって言って、うわ気軽に引き受けちゃった、どうしよう、こんな車乗るのちょっとハードル高いわ心理的にって思うんですよね。これがですよ、サーキットでパッと乗ってくださいって言われると意外と乗れちゃうんですよ。だって縁石とかも見えるし、そもそも路面が平滑ですし、みんな上手い人しか走ってないし、一方通行だし歩行者いないし信号ないし、サーキットで走る方が心理的なハードルはすごい低いんです。けど一般道ってやっぱり段差もあるし、継ぎ目もあるし、路面荒れてるし、そもそも信号もあるし、歩行者もいるし、その辺に止めなきゃいけない時もあるし、コンビニ行きたいしみたいなので、うわーちょっとこの車乗りっぱなしになっちゃうんじゃないの、カメラつけるのもちょっとはばかられるんじゃないの、さっきの
スタートの時みたいにちょっとね、やっぱり始動の時にはイタリアンスポーツらしい華やかなねエンジンサウンドがフォーンとなりますので、これがねすごいんですけど、乗ってるとそうでもないんですよ。静かなの、めちゃくちゃ静粛性めちゃめちゃ高いんですよ。キャビンが密閉されてて、でちょっとねイタリアンってこの合わせ目とかこう作り込みが割とこうね、日本車とかに比べて精緻ではない、ね、ドイツ車とかと比べてちょっとこうラフだよっていうところがあるところもあるんですけれども、やっぱりその辺は空力マシンであるこういうスーパースポーツってこうキャビンの中は割と静かなんですよね。ここにエンジンあるのにすごい不思議なんですけど、だから始動の時のファンっていうすごいこうエンジンサウンドっていうのが意外と耳に入ってこなかったりもするんですよ。これがまた不思議なことに。けどね、そういうところはあるにせよ、いざですよ、実は乗ってみたらっていうぐらい乗りやすいの。本当にこれにびっくりしました。っていうぐらい。最初だけです。もう最初の一般公道を出て最初の一つ角曲がるぐらいまでは、どうしよう、こんなのサーキットで乗った方が気が楽だわ、怖いって思ってるんですけど、パッと乗り出したらもう今普通に乗れちゃってるんですよ。これ何がすごいかって、やっぱりその軽量化からくるものすごい軽やかなタッチが、これって普通にオートマの車じゃんって思わせてくれるぐらい、一般道では、そしてこの走行モードがね、アニマモードっていうのがあるんですけれども、このアニマっていう走行モードの STO っていうその一般道走行に即したモードがものすごくちゃんとしてる。こう言ったらあれですけど、イタリアンのくせにちゃんとしてる。ただただこう派手で、ただただうるさくて、ただただトルキーで、ただただ直線番長みたいな感じじゃないんですよね。ものすごくしっとりした乗り味をちゃんと出しているっていうところが、この軽量とパワフルと合わさって意外と乗りやすいことにすごいびっくりしてます。まずこの変形のステアリングでものすごく視界がいいです。着座位置も低いですし、絶対的な車高も低いじゃないですか。で乗り込む時に割とこう頭をね気をつけながら乗り込まなければいけないぐらい車高も低いですし、ワイドなんですよ。なんですけど、いざ乗ってみるとめちゃくちゃ見切りいいのね、この車。後方視界は別ですよ。後方何にも見えないですからね。あばら骨みたいなのが後ろに入っているので、全く後ろは見えないです。この前方視界がおかしいぐらいいいんですよ。だから意外と乗ってて慣れる。これ左ハンドルですし、日本ってやっぱり右ハンドルの車多いから、駐車場入れたりとかする時の駐車券取るのとか、あと高速のね、いまだにコイン入れるやつとかね、券取るやつとかあるじゃないですか。ETC に対応してないやつね。ああいうとこはすごい大変だと思うんですよ。大変だと思うんですけど、それはもう車高が低いからもうそもそも大変なの。でこれはマクラーレンで九州行った時も思ったんですけど、もうそもそも大変なんです。それはどっちにハンドルがあろうが、もう右にあっても届かないの。だから左にあった方が逆に割り切って向こうに歩いていけるからいいかもって思うようにした方がいいぐらいの感じで、この低さっていうところを考えて不便はあります。そして左ハンドルっていうね不便もありますけれども、実は見切りは恐ろしいほどいいです。こっちの先、ウラカンってデザインのソースを折り紙、日本のね折り紙から得たって言われてるんですよね。折り紙っていうことは直線なわけですよ。この直線のおかげで、直線の衣装のおかげでこんなに低くて、この前後高もですねすごく低いウィンドウのデザインにもかかわらず、めちゃくちゃ視界がいい。だから運転しやすい、実質問題ねっていうのがあります。これはね割と本当に乗ってみてびっくりしたところなんですよね。でね、もう一つ言えるのは、ものすごいお行儀いいんですよ。何がお行儀いいか、足回りです。足だけではなくて、もちろんタイヤの力もあって、実はですねブリヂストンのポテンタスポーツが入っています。でこれが専用開発のポテンタスポーツなので、開発の段階から、この STO の味としっかりとこう揃えながら一緒に開発をしてきたモデルなので、もうこの STO 専用のタイヤなんですよね。でガチガチじゃないんですよ。やっぱりこう台形タイヤでもありますし、サーキットまでもね、これ公道を行けるけれども、そもそもサーキット走れる車だけど公道でも走れますよっていうですね、サーキットメインの車ではあるので、サーキットで走るために足がガッチガチに固めてあるんですね。固めてあるんですけれども、なのにもかかわらずこの一般道でも適度な
こうしなりっていうのを出してるっていう、ここがまあちょっとねイタリアンらしいところでもあるんですけれども、嫌になるぐらいガチガチじゃない。これだったらうちの子の方がまだまだガチガチですよ。うちの子とある黄色いスポーツカーなんですけれども、軽量っていうことがすごく効いてるのと、あとこれはそのさっき言ったタイヤの力と、あと空力、全然ブレないんですよね。で全ての総合性能が非常に高いおかげでハンドリングがものすごく楽なんですよ。ステアフィール自体はそんなに軽くないです。すごく今のモデルみたいにこうね、電ステのアシストが効いていて、すごいクイクイ回るとか、その初期段階からこう狙った以上のところを曲がっていけるとか、後輪の操舵システムみたいなその電子制御のものが入ってるみたいな感じの思った以上に曲がるっていうフィールでは全くない。もうちょっとこう座りのあるですね、しっかりと本当にそれこそサーキット走行を見越してるんだなっていうぐらいの重みではあるんですけれども、なのにもかかわらずスッと切っていった時にですね、この打の入り方がめちゃくちゃ俊敏なんですよね。でこの重り自体ではなくて、その切っていった時のこの打角の鋭さっていうのがすごくあります。これは MR っていうところにもつながってると思うんですけれども、もうエンジンがねここにあって、それから後輪駆動でしょ。だからそのノーズに重たいものがあんまり搭載されてないわけですよ。だからハンドル切っていった時にスッと鼻先が入っていくっていう、この MR 挙動独特の軽やかさっていうのがあって、それがこのちょっと重みのあるステアリングとすごく味を揃えていて、法定速度内ですらも軽快さ、軽さ、鼻の入り方、鼻の入りやすさ、それからくるっと回る感ね、くるっと回る感なんだと、くるっと回る感ね、こういうのをしっかりと味わうことができます。ああもうこれだっていうか、こういうことかっていうところをですね、パッと感じさせてくれるの、ちょっと難しい感じのスポーツカーではないんですよね。感覚的にうわスポーツカーっていうことをパッてこう分かりやすく伝えてくれる、ね、これがそのランボルギーニの良さでもあり、この STO の魅力でもあるかなと思いました。あそこのスペックがどうこうで、こうこうこうで、高回転域がどうのこうので、ここのですねこうデファレンシャルがどうのこうのみたいな、そんなこと考えなくてもいい。とにかくすごいくるんくるん回って、ものすごく明確に楽しい、明確に他の車と違うっていうところをこう訴求しているっていうのがこの STO の魅力と私は思っています今ね。でそのお行儀のいいところに話が戻るんですけれども、今もう一般道に戻ってきましたけれども、こういうところでですね、本当にここもそうなんですけど、法定速度域でなぜかなんでか分かんないんですけど、なんでか分かんないってこの見た目で分かるんですけど、このルックスで分かるんですけど、もうねある程度の速度が出てきたらね、シュッて路面に吸い付くの、シュッてピタッてするんですよ。不思議なぐらいピタッとします。この吸い付き感、空力っていうのはやはりこのね大げさなまでの空力パーツがたくさんついてるっていうところにももちろん寄ってくるんですよね。あとやっぱりこのワイド&ローのボディ形状、これとその空力とのバランスで、こういうところがそのランボルギーニの技術力であり、その長くですねモータースポーツに関わっているその知見でもあると思うんですよね。ですから今この STO というモデルはですね、そもそものそのトロフェオから得たその技術っていうのと、あとですねFIA GT3 ですね、世界的な GT3 ですね、カスタマーモータースポーツのベースとなっているですねこの GT3 車両がたくさんのレースに出てますけれども、そのモータースポーツシーンから来たフィードバックっていうのがたくさん投じられているのがこの STO なんですけれども、もうね正直ピットレーン走ってるぐらいでこの空力を感じるんじゃないかと思うぐらいですね、ものすごい吸い付きます。でこの吸い付く瞬間っていうのは多分スーパーカー好きだったりスポーツ走行したことある人だったらもう分かると思います。今もう感じますもん。だって60キロですよ。ここでこのコーナリングの時にあれって思うぐらいスッと吸い付く瞬間があるんですよ。これはその MR っていう挙動と、それからこのハンドリングっていうののさっき話したことプラスアルファの先に、あれコーナー後半ぐらいにあれ吸った今みたいなところがねちゃんと感じられます。であとやっぱりイタリアンスポーツの魅力としてはですね、このひらひら感なので、今ワインディングには行ってないんですけれども、少し来る時にですねワインディングロードを走ったんですけれども、ここでのクイックさとここでも吸い付きを感じるっていうところ、
このやっぱりイタリアンスポーツってこのハンドリングの良さっていうのがもう最大の魅力、これはランボルギーニだけじゃなくてフェラーリもそうなんですけれども、独特のヒラヒラ感があるんですよね。もうヒラヒラ以外ちょっと言えないぐらいに軽やかにそのコーナーを攻略していくっていうところの気持ちよさっていうのがあって、これもちゃんと実現されてます。ちなみにですね、このね指導のこの赤いフラップと同じものがこのステアリングの下についておりまして、これがアニマなんですけれども、これを変えると、今ですね、トロヘオモードに変わりました。トロヘオサーキット走れるモードね、一番速いやつ、いわゆるスポーツモードです。こういうのにすると、エンジンのマッピングが変わってさらにですねちょっとハンドルがどしっと重くなるんですけれども、こうなるとさらにですねそのトルクのバランスがリッチになりますので、こうなるとさらに山道が楽しいです。あともう一つモードがあって、それがピオッチアっていうモードなんですけど、これはね雨モードね。だからやっぱり M アドルでやばい、ちょっとごめんなさい、気持ちいい。今トロヘオです。なんじゃこれトロヘオすごい。申し訳ないんで買います。はいというわけでですね、ちょっとマニュアルモードになり、低速でめちゃめちゃ引っ張るようになり、ものすごい音が鳴るんですけれども、そうさっき言ったみたいに実はですねここにエンジンがあるのに、車内にはシュイーンっていうエンジンが綺麗に回っていく音しか聞こえないね。これ後ろから見ると、てか周りから聞くとものすごい音が鳴ると思うんですけれども、実はですね室内にいるとさほどですねこの勇ましさっていうのを感じないっていうところもですね、オーナーならではの、乗ってる人ならではの特権なのかもしれないですよね。そして話が途中になりましたけれども、この一番下にあるのがですねピオッチアっていうモードです。でこれはESC というかトルクの伝達のバランスですね、を緩やかにして、雨用に、路面がねスリッピーになってきたりとかした時に、路面をちゃんと掴んでくれるようにゆったりとトルク伝達をしてくれるというようなマッピングもちょっと緩やかになるようなモードでございます。そういうのをですね全て鑑みて、非常にですね走っていて意外と家から走ってってサーキット走ってまた戻ってこれるなみたいな、すごいですよね。この懐の深さっていう、ここまで懐が深い車だと思ってなかったので正直驚きましたし、この驚きとともにですね新鮮な良さっていうのを感じました。これだけ一般道でちゃんと乗れる車なのであれば、そうですね日常使いっていうのも実はできるんじゃないかというところも感じます。でこんな華やかな車で日常を送れたらね、もう毎日結構ねバラ色ですよね。